田植えですね、無事完了しまして、今朝の水回りです。ここは5月の5日に田植えが完了したところなので、田植えが完了して2週間ぐらいになります。こんな状況ですね。今年はですね、育苗にちょっと失敗したというか、種まきに失敗したんで、47株で植えましたが、60株と47株って何センチ差があったら何センチの間違いがあるんだろうかよくわからないんですけど、そんなにどうこうなっている風には見えませんね。水の量もね、今ちょうどいい感じじゃないかな。調整してあります。ここは水管理とはいえ自動にしてあるので問題はないと思うんですけど、ちゃんと動いてるかどうかね、今日確認しに来ました。3日前にね、一応セットしたんですよね。見ると分かりますが、これ自動って見えますか？ここが自動って書いてありますよね。本来は止めたりですね、開いたりって手動でもできるんですけど、せっかくね、これ朝日さんのですね、見えるかな、AV 自動給水栓っていうのがこの辺一帯の田んぼにはみんなついてるんですよ。皆さんあんまり使ってないんですよね。なんかうまく動作しないということで使ってない人がほとんどなんですけど、私はこれちょっと直してからですね、ちゃんと動いてるんで使ってます。見えるかな。今ここが設定上これが3ですね。12までありますけど、私ある程度埋めて2かな。今は2ぐらいで止まる設定にしてるのかな。こうですね。上限を3にしてあるか。下限を1で上限が3ですね。で3になると中のこのフロートが浮いて、この、天秤というかこれが上がって自動的に水が止まるという仕組みですね。ちょっと手動で例えばこれを押すとね、いわゆるフロートが沈んでいる状態、沈んでいると下がっている状態だと水が出てきますよね。水が規定値ですね、上限の数値に達すると、これが徐々に浮いてきてこうなるわけですね。そうするとちょっと音が小さくなりましたよね。今徐々に止まります。はい、止まりました。という具合にちゃんと止まります。ここをしっかり調整とか、中を掘ってねしないといけないんですけども、しっかりねすれば、ちゃんと調整すれば水管理ですね、非常に楽です。修理してみて分かったんですけど、原因は、もちろんね、これ上と下のパイプでどっちからかな、上から入って下から出るんだったかな、ちょっとどっちか忘れましたけど、ここがどこにちゃんとつながっているかっていうのと、あとは実はここの口ですよね。ここがダメになって、今もちょっと水が漏れてますけど、水が漏れてですね、入ってきて、水が戻るんですよね。つまりこのフロートが上がると、原理的に言うと出てきた水が戻るんですよね。でその戻ってきた水を感知して停止させてるんですよ、見てるとね。なんで水がここからダダ漏れになってると戻りの水がないんで、こっちの線の方は水がまだ規定値に達してないという判断で、いわゆるこのフロートが上がっても水が達してないという判断でずっと水を出し続けるんですよ。変なんです。ここをねギュッと押さえてやるとちゃんと止まるパターンがあるんですよ。っていうか私全部それなんですけど、なんでここの口がダメになって、いわゆる劣化して水が漏れてるからしっかり止まらないとのと、ちゃんとねここの中の泥を取ってあげて、しっかりフロートがですね浮き沈みできるように設定してあげる。あとここの距離も結構大切で、近いとダメなんですけどね、ある程度距離を取ってあげればしっかりね動くんですね。でこれしとけば、今この設定今3ですよね。上限値3、うちの場合はねこれだけ沈めて上限値3でこの、水の量になってるんで、ちょうどいい感じですね。昨日見たらねちょうど自動的に水が出てましたけど、今朝は止まっているようでしっかり動いているということが確認できたんで、この田んぼは
草刈りと、あとは中干しの時期ですね、1ヶ月後ぐらいに、完全に自動から停止にして、溝切り作業をするまでは大丈夫かなという感じですね。非常に遠いんですけども、このポンプ小屋のランプが回ってるんで、常に給水がされているので、いつでも水は取れる状態になっているみたいですね。ただうちはね、この給水栓がついている田んぼは2枚しかないので、2枚はこの状態でできるんですけど、その他はそういうのがないんで、自分でね調整しないといけないんで、ちょっとねそれも今から見ていきます。はい、2枚目来ました。水はちょうどいい感じですね。こちらもですね、5月の5日に植えたところですね、似たような成長度合いっていう感じですね。ここは先ほどと違って給水栓がないんで、この用水ですね、川から水を取るしかないという感じです。あぜが二重にしてあります。直接入れて、本当はここ何かね、直接水が当たらないって言えばいいですかね、いう風にすればいいんですけど、それをやっててもなんでだろう、ここだけがもうすごく深くなるんで、もう諦めてですね、もう一本あぜを作って、ここ止めてあるんですけど、水をぐるっと回してあちらから水を入れるようにしています。なるべく直接入るとどんどんここ柔らかくなってですね、もうすごくはまっちゃうんで、こういうやり方ですね。中干しの時はもう1回だけじゃなくて2回とか3回ぐらいしないと、もう稲刈りの時も大変になっちゃうところですね。あとそれと今同じ田んぼの排水側ですね、来ました。この辺だな。先日気づいたんですけど、この辺に暗渠があるんですけども、ちょっと草だらけで見にくいですが、どこだったかな。暗渠、ここか。これ見えるかな、見えますか。これ暗渠の蓋がないんですよ。ほとんど水は出てないんですけども、暗渠のね蓋がないのはあまりにもよろしくないんで、ちょっとね後からこれは暗渠の蓋を作りたいと思います。はい、じゃあ次の田んぼ行きましょう。はい、3枚目到着です。ちょっと少ないかな。ちょっと表面が見えてますね。少し調整をした方がいい感じがしますね。ここも自動給水栓が来ているところですね。今自動にもちろんしてあります。止まってますね。ただ水来てんのかな。毎年水が来なくて非常に苦労してるんですけど、上がってはいるんだね。ここは結構深いな。8に設定してあるね。下げると出てくるね。よし、じゃあちょっと調整しましょう。はい、ということで今はね10ぐらいに見えるかな。10ぐらいに今しました。これ加減調整してなかったかな。加減の設定も上げとかないといけないね。加減を7ぐらいにしておけばいいかな。これで10になったら止まるね。よいしょ。これで OK。 これで置いときましょう。でここは一番最初に見せた畑と違うのは、ここの方が後から設置されてるんですよ。先ほど給水がうまくできないっていうのは実はここが止まってないからですよって話しましたけど、これ実は改良板がついてますね。一番最初の田んぼも実はここから漏れていて、この部品だけ変えたんで実は同じ改良板がついてるんですけど、実はここの、ストッパーって言えばいいんですか、これが新しいのは金属製になってるんですよ。真鍮製なのかな。最初に作られたやつはここが樹脂製っていうかプラスチックみたいな感じで、何年も使ってくるとここが紫外線で劣化して割れちゃうんですよ。それで余計漏れてくるんですけど、この金属製、真鍮製かな、これはそれがないんで、これは結構いいですね。やっぱり劣化しないんで、プラスチックのと違ってね、しっかり止まります。全く水漏れしないでしょ。さっきのなんか漏れてたじゃないですか。今止めてるからか。ここから漏れてたと思うんですけど、今だから自動にするとこれが
少し漏れてるから少し漏れてるから、まあ、さっきのから見ると全然漏れが少ないですよね。そのぐらいやっぱり差があるんですよ。あ、ほらもうしっかり止まってる。ここが金属製なんでね。1枚目のはまだここが樹脂製なんで、まあ、将来的にダメになると変えないとダメかなと。確か1個5、600円で買えたと思いますね。じゃあ最後の田んぼいきます。最後の田んぼ到着です。この田んぼがうちの中で一番大きい6単ぐらいかな、6点ちょっとある田んぼですね。まあ、水はもうしっかり入っているようなので、はい、水もねちゃんと来てるんで大丈夫ですね。ここも5月の5日かに植えてるので、まあ、2週間ぐらいというところですね。あ、そうだ、それともう一つ全然関係ないんですけど、せっかく来たんで言いますけど、ここ、まあ、水止められてるんですけど、普段はこんなに水はないんですよ。まあ、あそこで止めてるからですね。この溜めた水をここのため池に溜めて、この水をポンプでね、これポンプ小屋ですね、ポンプで汲み上げて田んぼに使う水にしてるわけなんですけども、今日は、まあ、撮影するのちょっと難しいんですけど、でっかいすっぽんがいるようですね。このちょうど乾いてる部分って言えばいいんですが、ここでよく甲羅干ししてるんですよ。しかもかなりの大型ですね。このブロック塀、私乗ると、よいしょ、まあ、足見ると分かるんですけど、このぐらいの大きさですよね。この足で言うで、このブロックちょうど鉄筋の間ありますよね。このぐらいのサイズのすっぽんと、これのまあ半分ぐらいかな、もうちょっと小さいかなぐらいのすっぽん2匹いるのは分かってます。相当でかいすっぽんでしたね。びっくりしましたよね。まあ、田んぼの中にもね、石亀か分かんないんですけど、亀が結構いるんで、多分このため池にもね、見てると甲羅干しをよくしている亀を見かけるんで、結構亀はいるようですね。でもすっぽんのでかいのにはちょっとびっくりしたな。暗渠の蓋ですね。これですね。これを今から 3D プリンターでですね、印刷できるようにします。スライサーソフトの方来ましたね。スライスして2時間ぐらいですね。出力にかかるみたいですね。じゃあ印刷します。黒でやりたいので黒にして OK ですね。印刷中はこうやってリモートで見ることができます。まあ、あとはですね、2時間後に印刷が出来上がるので待ちます。はい、無事印刷完了です。こんな感じですね。あとはこれをね、暗渠に取り付けて完了ですね。